皆さん、ポコニャジは。今日は天空トラックタワーからのスタートね。物資を集め中か？まあ全然困ってないからがっつりは集めてないんだけど、今日はいよいよここにあれを設置したくてね。あ、3号使ったあれね。今日までずっと先延ばしにしてきたやつか。そう、準備は整ったからね、いよいよ作れるってわけ。それで、結局何を作るんだ？まだ何も知らされてないわよね。今回作る施設は、ツリーファームです。ツリーファームって、植林場？ああ、そうか、全然木材が足りないって言ってたもんな。そう、これが完成したら木材の在庫問題が解決するよ。裏で大量に集めてたもんね。これでだいぶ楽になるな。場所はこの天空トラックタワーの待機所にするよ。なんかすでに大量のスライムブロックが設置してあるけど。あ、これは動きやすいように先に足場だけ作っておいたんだ。この粘着ピストンがスタート地点ね。結構広い足場っぽいが、これがないとだいぶ作業が大変だからね。結構大規模になる感じ？幅的にはそんなに広くはならないけど、高さが結構伸びるね。そんじゃ、早速始めていこうか。まずはさっきの粘着ピストン。その上にスライムブロック、土を設置するよ。土を設置するってことは、ここに苗木を植える感じ？そうそう。で、その隣に縦に3段ドロッパー。ドロッパーの上にディスペンサー。向きは土側に顔が来るようにね。そしてこの位置にラージチェスト。で、ドロッパーの一番下にホッパーを接続。ほう。このラージチェストからドロッパーに何かアイテムを送ろうとしてるな。後でわかると思うよ。で、3マス離した位置にドロッパー。このドロッパーが待機場所になるよ。そして、このドロッパーに向けてホッパーをこんな感じで接続するよ。ゴールがドロッパーに繋がるようにすればOKだね。よし、オッケー。これだけホッパーを設置するってことは、ここにアイテムが落ちてくるって感じ？それもまた後ほどね。あ、このホッパーは間違いね。さて、ここでアイテム仕分け装置を作るよ。ホッパーの向きを外側にしたいからこんな感じで。よし、オッケー。将来的に倉庫に送るつもりだけど一応ね。アイテム仕分けについては、散々やってきたから説明は省いていいかな？おう、まあ見てればわかると思うしな。この形といえばだよね。ここに陶器を置いて、あとはコンパレーター、パウダー、リピーターだね。よし、これでホッパーにアイテムを詰めればオッケー。白樺の原木を入れるよ。これで回収された白樺が下のホッパーに溜まっていくって感じだね。ちなみに隣のラージチェストは、骨粉を大量に入れるんだ。なるほど、ドロッパーを伝ってディスペンサーまで送るのね。そのドロッパータワーの回路を繋ぐよ。まずはオブザーバーをこういう向きで、反対に回って、その手前にブロック。そしてまた後ろに回って、下のオブザーバーにドロッパー。おっと、なんかカチカチ言い出したぞ。これをドロッパータワーとディスペンサーまで送りたいからこんな感じで。違う、もう一個下。ここだね。そしたらパウダーを繋ぐよ。下にも巻くの忘れないように。さあこれで繋がったね。ずっとカチカチいったままなのか。いや、さすがにうるさいからレバーでオンオフを切り替えられるようにするよ。参考にした動画では、ここをハーフブロックにして待機してるんだけど、もうちょっと上の方がやりやすそうだからちょっと足場を高くしてみるよ。アイテムエレベーターの性質を利用して、ドロッパーの吐き出し口を塞いじゃおう。オッケー、そしてここにレバーをつければ、あ、カチカチ音が収まった。ここからそこに苗木を植えやすくなったでしょ？そんじゃ、続いて土の下のピストンを押し出す回路を作るよ。あ、一番最初に設置したピストンだな。そう、これをタイミングよく押し出すことで効率よく原木が回収できるんだ。こんな感じでコンパレーター、パウダー、ブロックからのリピーターを置いて、ここからリピーターで遅延させまくるから全部4チェックにするよ。
オッケー、リピーターを3つとも4チェックだね。そしたら下に回って、リピーターの隣に粘着ピストンを設置するよ。スニーク状態でリピーターの隣に設置する感じで。ここだね。その後はオブザーバーを粘着ピストンにくっつけて。オッケー。このオブザーバーの向きは？うん、顔が外側に向いてればいいよ。それを確認したら、ブロックをこんな感じで。これをひたすら伸ばして、粘着ピストンとぶつかるまで設置するよ。よし、あとはまたリピーターだね。ブロックすべてにリピーターか？そう、7マス分あるけど、最後の1つだけにチェックのワンクリックだけにするよ。うん、こういうことだね。この遅延具合が、効率を上げているってことね。今は何のことだかさっぱりわかんねえが。さあいよいよ今回のメイン部分。おお、ついに来たか。ここから高さを加えていくよ。参考動画とはちょっと変えて僕なりの回路に組んでいくよ。まずはこのブロックを階段状に設置して、パウダーを6個巻くよ。オッケー、ここからさらに高くなって作業しにくくなるから注意しないと。さあここで方向転換。右折してブロックを置いて。さあここからハーフブロックを交互にしながらパウダーをつなぐよ。交互にするときはハーフブロックじゃないと回路が遮断しちゃうからね。なるほど。確かにそうだな。どこまで上がるの?8マス上だね。ちょっと面倒だけどしっかり間違えないようにしないと。よし、そしたらここでリピーター。このリピーターは延長の役割だね。ここからさらに5マス上がるよ。よし、ここまでだね。パウダーもしっかり巻いてと。さあこれで回路がすべて繋がった。こんな高くまで来て何の装置を作るの？ふっふっふ。ロマン溢れるあれだよ。あれじゃわからんっての。その前に、この場所から7マス上の8マス目に。ここにエンダーチェストを設置するよ。ほう。これは？木の成長の制御の役割、そして爆発耐性が高いものだね。爆発耐性？そう、視聴者さんの多くの方はもうわかってると思うんだけど、今回作ってるのは無限 TNT を使ったツリーファームだよ。無限 TNT。 やり方を間違えると下の回路がコッパみじんになるよ。さあここから僕のオリジナル黒曜石を使って囲っていくよ。あ、これは前回エンドで集めてたやつだな。本当に使い道があったんだ。信じてなかったのかよ。さあこれで中心だけ穴を開けてるんだ。そしてこの中心に看板を設置するよ。何の役割だ？これも後で説明しよう。まずは無限 TNT 透過装置を作るよ。場所は、さっき回路を伸ばした一番上のブロックの左側、ここに粘着ピストンを設置するよ。あとは、まあ手順通りにやってくれれば簡単にできるからね。おい、説明するのが面倒だったんだろ。いやなんか伝えにくくて。スライムブロックはこういう形ね。横についてるのは丸石の壁？そうそう。そんで、上に登ってディテクターレールとトロッコを設置するよ。オッケー。そして、お待たせしました。今回新しくサンゴの登場です。おっとっとったか。いやーこのために必死にサンゴを探しに行ったからね。ほら、こんな風に空気に触れるとサンゴはすぐに死んでしまうんだ。死んじまって大丈夫なのか？全く問題ないよ。サンゴは2箇所だね。そして TNT を丸石の下に。TNT があるだけで急に怖くなったわね。大丈夫だって。そしてピストンをレバーで。はい、これで無限 TNT が完成しました。もう一回信号を送ると TNT が落ちてくるよ。ただ、TNT が落ちる場所、結構ランダムだからこれが危ないんだ。そ
こでこの黒曜石の周りに水を張って。あ、なるほど、TNT を黒曜石の真ん中に集めるんだな。そう、これでどこに落下しようと真ん中にきれいに落ちてくれるんだ。なるほど、そういう役割だったんだな。材料集めの全てが繋がったわね。うん、結構試行錯誤したよ。さて、最後にホッパー付きトロッコを設置するよ。こんな感じでブロックとレール、ホッパー付きトロッコを設置して。もう一箇所。今度はチェストも使うよ。さあホッパー付きトロッコを置いて、チェストに向かって走らせる。これの意味は？うん、ここに落ちたアイテムもしっかり回収してくれるらしい。さあこれで全て完成だ。あとは下のチェストに大量の骨粉を用意するのよね。あ、それに関しては先に入れておいたよ。へえ、用意がいいじゃねえか。何往復もする姿を見せたくなかったからね。とりあえずこれだけあればいいでしょ。おう、じゃあ早速やってみてくれよ。これで失敗してたらきついけど。いや多分大丈夫なはず。さあ苗木をセットして。来たぞ。そして上から TNT が降ってきて。おい、来た。あれ？なんだろうこの若干のダメージは。TNT の爆風を受けてるんじゃない？あ、そうだ、試作した時はクリエイティブでやってたからダメージはなかったんだ。ダメじゃねえか。まあ待機場に関しては簡単に修正できるから大丈夫。TNT に関しては問題ないね。ちなみに、下のピストンの役割は？そうそう、爆発と同時に上に押し出してるから破壊効率が上がってるんだ。押し出すシステムがなかったり、ピストンのタイミングがずれてたら原木が結構残っちゃうんだよ。ほら、残っても1個か2個、調子がいいと全部壊してくれるよ。足場の問題だけ解決しておこう。どうやらこのエンチャントテーブルが最適みたい。さあこれを設置して。エンチャントテーブルの上に乗るってことね。ダメージを食らわないんだったらこれでいいよ。早速試してみよう。もう本当にノーダメージだ。これで完全に出来上がったね。はい、というわけで無事にツリーファームが完成しました。今後白樺以外も使えるように改良していくよ。